地元の人が集まる沖縄の居酒屋として紹介される店の大半がアルコール依存症患者の大量生産所。沖縄に来る観光客や移住者の中には、ウチナーンチュが経営する店に地元の常連客が多いの説明が加わると行きたくなる人が出てくると思います。しかし沖縄県民の私たちが最近の沖縄の居酒屋やカウンターバーを見て出した結論は、私たちには勧められないです。そう感じたのは、地元の常連客の多くがすでにアルコール依存症になっているとわかるからです。アルコールは法律では合法でも医学的には立派な薬物です。その依存性は違法薬物と比べてもかなり高いのに、手に入りやすい価格です。合法であるがゆえに、自分たちが薬物を連日摂取しているという認識は低くなり、さらに安価で入手できるため、人々の日常に身近な存在となっています。高額な違法薬物で依存症になるよりも、合法で安価なアルコールで依存症になる人の数が多いと想像することはたやすいと思います。近年の沖縄観光ブームと並行して、安く飲める居酒屋は急増しています。料理にも力を入れる居酒屋というより、センベロのような安酒が中心の居酒屋が増えてきました。居酒屋の経営者は、客が常連になってくれると観光業の浮き沈みに関係なく客を確保でき、安定して経営を続けられます。地元の常連客はいわば自分を助けてくれる大切な存在ですが、その大切な存在に対して薬物を飲ませることで経営者は利益を生み、生計を立てています。ラーメン一杯を作るのに出汁の研究を重ね、何ヶ月も、場合によっては何年も試作して、ようやく一杯数百円で出せるようになるのに対し、ビールはサーバーから注ぐだけで数百円です。店によっては発泡酒や第三のビール、おつ類よりも質が落ちる香類に分類される安い焼酎を提供しています。一部の人にとって酔うこと自体が目的なら、ビールよりも安い第三のビールや香類の焼酎の方が都合は良いのでしょう。そうやって客は好きなアルコールを安く飲んで楽しんでいるつもりでも、脳はどんどんアルコールに依存していきます。脳だけでなく血管も臓器も損傷していきます。怪我のように一発で損傷がわかるのではなく、時間をかけて徐々に、本当に徐々に脳と臓器が損傷していくため、いつがやめるタイミングだったのか、本人も周囲もわからないと思います。医者に酒を控えるようにと言われたところで、そう診断された人の腎臓や肝臓はどうにか社会生活を続けられる状態でも、脳はもう自力で酒を止められない状態になっていると思われます。多くの依存症患者に自分の依存状態を認める力はなく、飲んでないとしか言いません。アルコール依存症が否認の病と言われるゆえんです。つまり依存症患者本人だけでは酒をやめられないのです。そのため、本気で依存から脱却したい人は、家族と一緒に断酒会などに参加して互いに断酒を励まし合い、飲まない人生をスタートさせるのです。このように依存症の治療には周囲の協力が必要と言われているのに、依存症を悪化させる商売人の言い草は見事です。アル中にも酒を買う権利はある。客が店や他の客に迷惑をかけない限り、私たちは合法的に酒を提供しているだけ。私たちは親でも兄弟でもない。依存症患者のケアは家族がするべき。うちで断っても必ず他で飲むから、どうせ飲むなら自分の目の前で飲んでもらった方が安心できる、などいろんな理屈をつけて法律の名のもとの正当性を謳ってきますが、いずれにせよ客から酒代はきっちりと取ります。大切な常連の枕言葉の大切は、客の命と健康ではなく自分の懐につくようです。私たちはこの数年間でいくつかの居酒屋を回りましたが、それぞれの店にいる地元の常連客の多くが、その数年間で確実に依存症の兆候が強く出ていました。一人で切り盛りしている店の経営者は、自分で注文を取って自分で酒を用意して自分で出しているので、客の変化には気づいているはずです。それでも酒の注文が入るたびに出して飲ませる神経の図太さ、もしくは冷酷さは、客がアルコールに徐々に依存してくるように徐々に培われてきたのでしょう。商売をすると家賃や電気代や仕入れの支払いなどに追われ、赤字を出さないようにするために客に酒を飲ませます。利益が安定してくるようになると、もっと稼ぎたくて酒を飲ませます。安酒を提供する店を始めた経営者は、法律上
客の人生の責任を取る義務を負うことなく、どこまで行っても客が薬物を飲むおかげで生き続けるのです。質の良い高額な酒を少量飲んで帰る人よりも、安酒を連日飲み楽しく笑っているように見え、脳も内臓もボロボロになっていく人間を社会に送り出す人生を選んだのです。最終的に仕事ができなくなった依存症患者は、その店に払う金もなくなり、公園や自宅で飲むようになることが多く、安酒が売りの経営者は、最後の数ヶ月を自分の店に来なかったことで自責の念から逃れられたと思っているのでしょうが、長い飲酒生活に加担していたのは事実です。依存症患者に対して自己責任と言えるのは、迷惑を被った人や専念していた治療を無駄にされた医療従事者だけかもしれません。依存症中期から末期でしっかり対価を得ていた居酒屋の経営者に言えるセリフではありません。地元民が常連になっている店は、経営者も従業員も客に甘えていることが多く、食材が足りなくても料理を失敗しても笑いながら出し、それでも金は取る。ビールのおかわりなら新しいジョッキを出さず、いいよねと言って客が断れないような雰囲気を作って、サーバーから同じジョッキにビールを注ぐ。金を取る社会人としての誇りもないから、料理の腕を磨かず、食材も揃えておかず、ジョッキも洗わず、愛想笑いで客に許してもらう。それでいてアル中は自己責任、客がおとなしく飲んでいる限り自分たちには酒を出す権利はある、どこにも違法性はない、断ってもよそで飲むんだから自分の店で飲んでもらった方が安心など、自分の利益のためには客の健康も家族の生活も知ったことじゃないという人間になり下がります。化学兵器を使って一つの国や地域を滅ぼすなどという極悪非道と世界から非難される行為に出なくても、安酒を飲んで騒げる文化を社会が容認どころか推奨すれば、狙った土地は簡単に破滅すると思います。一国を潰したければ、化学兵器を作る費用や兵士の給料以下の金額で飲み文化を作って、老若男女に質の悪い安酒を大量に飲ませるだけで良いと思います。悪質な酒を作る醸造所、そんな酒を仕入れる居酒屋にガンガン投資し、客が大金を払わずして酔える文化を構築することで、その国の生産性は落ち、アルコールが原因の犯罪や国が払う医療費は増え、敵は直接手を下さずとも狙った国は自滅していくと思います。健康被害とその治療に対する高額な税金の投与、働けない人の絶対数の増加、脳の損傷による暴力暴言、1000ベロだの4ベロだの、自分の利益のために様々なネーミングで客を集めて大量飲酒させる商売を選択した人間がどれだけの悪を社会に与えているのか、そろそろ自覚するべきだと思います。安い酒を大量に飲める店が消えて、自宅や公園で飲む人が増えるにしても、どうせ飲むなら自分の目の前で飲んでもらった方が安心と考えるのか、廉価な酒を連日大量に飲ませる商売から手を引いてよかったと思うのかで、自分という人間が判断できると思います。酒豪勇者のように扱うメディアは、過去何人のタレントに廃人になってもらったのかわからないし、現在酒豪のキャラで出演枠を持つタレントが今後まともな心身で何年生き続けられるのかわかりません。もしくは本当は全く飲んでいないのに、飲んでいる程度豪快な飲みっぷりを紹介してお茶の間をにぎわせているだけなのかもしれません。メディアも敵国の言いなりなら、タレントには飲んでいるふりだけをしてもらい、健康には徹底して気をつけさせて、視聴者にこんなに飲んでも大丈夫、飲める人は豪快、かっこいいと思わせ、できる限り多くの国民にアルコール依存症になってもらいたいのかもしれません。最後までご視聴ありがとうございました。